皆さん、レイドは終わったでしょうか？僕はまだ80何万ポイントで、やっと全部精霊が1体ずつできたという感じです。そこでね、どの精霊がどういう風に使えるかみたいな、多分ね、昨日とかに出てる動画で、フーガーはかなりピックアップして紹介したと思うんですけど、やっぱ単体特攻なんでね。ただ他の精霊って、どんな性能だったっけなとか、結構僕も忘れがちになるんで確認していこうかなと思います。今回ね、結構、5体全部で5種類か手に入るんですけど、なかなかいいのが多いかなという印象でした。まずは昨日、紹介しまくったフーガー、単体特攻と、5チェインダメージアップ。特に闇特攻もついてるというところですね。本当にこれは、今まで単体特攻いなかった人はオーバーダメージの精度が楽になるとか、あとは、魔導バーニングタワー来た時に SS いきなり打てる状況だったら、チェインを斬撃とかで貯めて最大火力。そこで、28万か昨日出たのは。だから大体30万ぐらい、出るという予測が立てられるというところですね。これは非常にいい星だなと思いました。で、火の、アブロガンティ、は、4チェインで、雷光特攻。雷はね、光属性に変化する敵多いっていう印象。今回の、ロストエデン2の隠しボスの、イアデルも光に変化する、精霊なので、特に光特攻は、火属性で光特攻を持ってるのはかなりありかなと思います。あと、ただ魔術。これがね、HP60% 使うんだけれども、今回のロストエデン2のミカエラと同じ威力が出るスキル反射のただ魔術。スキル反射無視のただ魔術。これは結構使いどころがあると思います。特に闇属性っていうのがいい。やっぱり光の敵多いんで、そうなってくると光、に対抗する、火力のソースにもなるっていう、若干攻撃力は低めでもないか、アタッカーにしては低めっていうところですね。なので、そこだけステータスアップとかで補えれば結構なダメージソースになるんじゃないかと思います。で、やっぱスキル反射無視っていうのがいいですね。はい。で、そうだ。これが出たことによって、今まで火闇の、ただ魔術といえば、シンテルミドか、一番最初の、アルさんだったんですけど、完全にアルさんはやられてしまったなという印象ですね。いや、アルさんそんな、まず反射無視できないと思いますし、威力も、アブロカンティより弱い。ってなっちゃったんで、エルテールとかね、あればいいんですけど、まだ来てないんで、それちょっと期待したいですね。アルさん使うんだったら僕はアブロカンティを使うようになってしまうかなという印象です。はい。で、次、ビロムコ。モノマネ。わかりやすいですね。で、9ターン周期の7ターン初回。結構意外と早いです。イベさんにしたらかなり早いんじゃないかなと思います。で、モノマネっていうのは結構ね、攻撃力が低くて、攻撃の、モノマネしづらいとかだったんですけど、ビロムコの場合は攻撃力そこそこあります。で、デッキに入れると4000は超えてくるんで、他のね、モノマネ。水だと、シールと、シールは攻撃力高めだけど、HP が低いんだよね。あと、コナンハイバラ。コナンハイバラは HP 高いけど攻撃が低い。なので、自己ブーストとか持ってれば、ビロムコでコピーするのはかなりありなんじゃないかと思います。はい。あとね、面白いのが5チェインで回復し始めるんですよ。なので、最初向こうが2ターン待機とかしてるクエストだったら、チェインプラスして、2、4って回復しないんだけど、その後攻撃食らって5から回復し始めるっていうんだったら、ヒーラーを、準ヒーラーを1体にして、あとはビロムコを置いとくっていうのは面白いかもしれない。特にね、水闇で固めたい場合は、エースがね、水闇に偏ってるんですよ。副属性が闇だとさらに攻撃力アップなんですけど、水闇って HP 回復のせいで非常に少ないので、そういう意味では水闇で固めたいとかだったらこういうのはありかもしれないね。ただ水闇で固めると真似したいスキルがちょっと少ないっていうのがまた現状なんですけど、はい。でポイント報酬カリンなんかね、結構ツイッターで僕のリッ
プで見るのは、かりんすごい可愛いんですけど、これガチャさんですかって結構聞かれて、いや、ガチャではないですけど、人気は出そうだなと思いました。で、AS が、HP 回復に攻撃力もさらにアップと。で、SS1 が状態上回復。HP なしの状態上回復で、SS2 がスキルチャージ。結構ね、変わったスキルを持ってますね。なので、基本的にはスキルチャージではなく、状態上回復役として持っていくのがいいのかなと思います。状態以上、スキルチャージはもうどんどん使っていって、とにかくこの、状態上回復に備えておくというのが。ただ、状態上回復まで、これが4ターンで、こっちが6ターン周期なんで、2ターンで入っちゃうんですね。状態上回復が使えるようになってから。で、意外と調整が難しいんで、これ意外と使いどころ難しいんですよ、こういうセールって。なので、ちょっとね、やっぱグレイスとかでいいのかなって思っちゃいますね。はい。では最後。レオナ。これ、多分気づいた人多いと思うんですけど、このね、SS1 がジャンルパネル、変換2ターンで、5ターン周期で 15% の軽減がつく。で、AS が回復。これって、ややこと、SS がややこと一緒なんですよ。考えたんですけど、潜在能力はやっぱりガチャさんなんでややこのがいいですけど、ややこは AS がアタッカー系で、やっぱりアタッカーの寿命ってそんな長くないんですよね。もちろんガチャさんで攻撃力も高めではありましたけど、なので、レオナの方が寿命長いんじゃないかなと、個人的には思ってます。で、あと、水っていう、属性に限っては、全属性軽減が非常に少ない。魔導杯報酬とかだったら2花とか、未だに使ったりしますけど、でもやっぱり全属性の軽減っていうのがなかなかない中で 15% でも軽減してくれるっていうのは非常に助かるかなと思います。ということでね、レイド始まって報酬結局どれがいいのっていうのは結構質問があったんで、僕の方で簡単にまとめさせていただきました。ご視聴ありがとうございました。ヒーラーを1体にして、あとはビロムコを置いとくっていうのは面白いかもしれない。特にね、水闇で固めたい場合は、エースがね、水闇に偏ってるんですよ。副属性が闇だとさらに攻撃力アップなんですけど、水闇って HP 回復のせいで非常に少ないので、そういう意味では、水闇で固めたいとかだったらこういうのはありかもしれない。ね。ただ水闇で固めると真似したいスキルがちょっと少ないっていうのが、また現状なんですけど。はい。で、ポイント報酬。カリン。なんかね、結構ツイッターで、僕のリップで見るのは、カリンすごい可愛いんですけど、これガチャさんですかって結構聞かれて、いや、ガチャではないですけど、人気は出そうだなと思いました。で、AS が、HP 回復に攻撃力もさらにアップと。で、SS1 が状態上回復。HP なしの状態上回復で、SS2 がスキルチャージ。結構ね、変わったスキルを持ってますね。なので、基本的にはスキルチャージではなく、状態上回復役として持っていくのがいいのかな。皆さん、レイドは終わったでしょうか？僕はまだ80何万ポイントで、やっと全部精霊が1体ずつできたという感じです。そこでね、どの精霊がどういう風に使えるかみたいな。多分ね、昨日とかに出てる動画で、フーガーはかなりピックアップして紹介したと思うんですけど、やっぱ単体特攻なんでね。ただ他の精霊って、どんな性能だったっけなとか、結構僕も忘れがちになるんで確認していこうかなと思います。今回ね、結構、5体全部で5種類か手に入るんですけど、なかなかいいのが多いかなという印象でした。まずは昨日、紹介しまくったフーガー、単体特攻と、5チェインダメージアップ。特に闇特攻もついてるというところですね。本当にこれは、今まで単体特攻いなかった人はオーバーダメージの精度が楽になるとか、あとは、魔導バーニングタワー来た時に SS いきなり打てる状況だったら、チェインを斬撃とかで貯めて最大火力。そこで、28万か昨日出たのは。だから大体30万周期の7ターン初回。結構意外と早いです。イベさんにしたらかなり早いんじゃないかなと思います。で、モノマネっていうのは結構ね、攻撃力が低くて攻撃の、モノマネしづらいとかだったんですけど、ウィロムコの場合は攻撃力そこそこあります。で、デッキに入れると4000は超えてくるんで、
他のね、モノマネ。水だと、シールと、シールは攻撃力高めだけど、HP が低いんだよね。あと、コナンハイバラ。コナンハイバラは HP 高いけど攻撃が低い。なので、自己ブーストとか持ってれば、ビロムコでコピーするのはかなりありなんじゃないかと思います。はい。あとね、面白いのがそうそう、5チェインで回復し始めるんですよ。なので、最初向こうが2ターン待機とかしてるクエストだったら、チェインプラスして、2、4って回復しないんだけど、その後攻撃食らって5から回復し始めるっていうんだったら、ヒーラーを、10万ぐらい、出るという予測が立てられるというところですね。これは非常にいい星だなと思いました。で、火の、アブロガンティ、は、4チェインで、雷光特攻。雷はね、光属性に変化する敵多いっていう印象。今回の、ロストエデン2の隠しボスの、イヤデルも光に変化する、精霊なので、特に光特攻は、火属性で光特攻を持ってるのはかなりありかなと思います。あと、ただ魔術。これがね、HP60% 使うんだけれども、今回のロストエデン2のミカエラと同じ威力が出るスキル反射のただ魔術。スキル反射無視のただ魔術。これは結構使いどころがあると思います。特に闇属性っていうのがいい。やっぱり光の敵多いんで、そうなってくると光、に対抗する、火力のソースにもなるっていう、若干攻撃力は低めでもないか、アタッカーにしては低めっていうところですね。なので、そこだけステータスアップとかで補えれば結構なダメージソースになるんじゃないかと思います。で、やっぱスキル反射無視っていうのがいいですね。はい。で、そうだ。これが出たことによって、今まで火闇の、ただ魔術といえば、シンテルミドか、一番最初の、アルさんだったんですけど、完全にアルさんはやられてしまったなという印象ですね。いや、アルさんそんな、まず反射無視できないと思いますし、威力も、アブロカンティより弱い。ってなっちゃったんで、LTL とかね、あればいいんですけど、まだ来てないんで、それちょっと期待したいですね。アルさん使うんだったら僕はアブロガンティを使うようになってしまうかなという印象です。はい。で、次、ビロムコ。モノマネ。わかりやすいですね。で、9ターン